どうもバロンザマスです。今回はアルファロメオ155 V6 について投稿いたします。めちゃくちゃ進んでます作業。やっぱりいい車ですねこの車。 2500cc の排気量どうでしょう皆さん。それではご覧ください。どうぞ。はい、まず地味な作業ですね。こう運転席側のレバーペコペコなんですよ。これはかっこ悪い。直しましょうね。戻らない。まあこれよく調べてみるとですね、バネが割れてました。ですんで、まあこれを解体してバネだけを変えるというすごい地味な作業となります。純正パーツでバネの方も見つかっております。まあこれは消耗品ですかね、単純なね。はい、もう手慣れたもんでちゃっちゃかと外して、まあその芯を抜いて、バネをもう一回新しいのはめ直して戻るようにしていく作業でございます。一応ね、ゆっくり確認しながらね、そーっと見て、他おかしいとこないのかなって。まあ、このバネですね、今映ってる左側の端っこですね。このバネが実は折れているっていうことですね。折れてます。後でお見せできると思います。他は動いてるので問題ありません。まずピン止めされて、そのピンを丁寧に取って、そして、まあ、支えている棒を外して、で、新しいバネを入れ替えます。まあ、このぐらいのことでしたらね、皆さんでも DIY の方で全然可能だと思いますので、まあ、やり方として覚えてください。これね、こう、片方がちぎれているってことですね。お見せすると、新品だと両方ともに出っ張りがあるでしょう。こっちは片方が折れてるんですね。で、その折れてる部分で戻りが悪くなっているということなので、この、まあ、バネ、もうこれは、物で言うと1000円ぐらいかかってるんですけどね、一個。でもこれ気持ちいいじゃないですか、パチンって戻るようになったらね。はい、入れ替えておきます。こういう細かいのに、まあね、まあ部品代は1000円ぐらいのことやけど、工賃は1万5000円かかってきますよね。外国の車ってね。で、私の場合これが 10% になるんで、まさかの98円で整備しようことに。もうちょっとかかるか。送料とか全部入れたら1100何本やったかな。で、110円だけいただきます。まあ儲かんないですよ、このやり方でやってたら。でもですね、まあこういう些細なこと、繰り返して少しでも良くなっていくとね、車が僕大好きなもんですから嬉しいんですよね。それでやっております。もう間もなくの感じですね。最後締め上げて、もうすでにチェック済みまで締め上げてるんですけど、まあね、最後までこうパチパチって動くのを確認せずに全部固めてしまうと、もう一回やり直しになる可能性もあるんで、さっきちゃんと確認してますよ。ほらバッチでしょ。いやー、え、次ですね。合鍵が一個もなかったんですよ。本キーから作るんですけど、これがまた大変でしてね。アルファロメオ意外とあちこちでは断られてしまった。それの理由はイモビライザーが搭載されている鍵やったんですね。で、街の鍵屋さん5件ぐらい全部断られたんですよ。で、作り終わった。で、次はですね、照明ですね。パネルの照明。あれ、よく見るなんかついてないとこあんなって。これ実は時計がついてないんですよ。こう左下に時計があるんですよ。その時計のランプがついてないので気づきまして、これが一番手前と思います。アルファロメオ155で。ね、まずこれ外してバコーンと抜いたら後ろに電球入れるとこあるんでしょうと思うでしょう。そう、ところがどっこいそうじゃないんですね。そうじゃないんだ。これ、あれないやん。奥行きのあるシステムなんですね。まず簡単にカプラーですね。はい、これ全部取って、あ、これバラすんや。おいおい、ね。これ電球1個180円のために、実質18円のために僕ここまでやるということですね。悲惨な仕事をしてしまってますね、本当に。でもこれ1個ね、電球気持ちいいんですよ。ね、もう最終的に切れちゃう。これは別に僕も平気なんですけど、時計の方が切れちゃダメですよね、バックライトね。時計の方が見るやないかいってなるでしょ。うん、だから気持ちよくするためにはやっぱりね、電球をちゃんと純正の方で交換させていただきたいと思います。すると、まあ、ちっこいネジがいっぱいついてることついてること。で、僕の場合は、抜いた場所のところにちゃんと置いときます。すると、はめる長さとか、ね、ネジが異なることもあるので、間違えないように、外した通りに置くっていう戦法ですね。はい。で、これ3つはここだったな、みたいな。で、外していきます。はい、中が見えてきました。これでやっと電球のソケットが見えてきましたね。皆さんわかりますか？こう、スポーン抜いたわけですね、こうやってね。スポーンと。はい、どけた。そして見ましょう。まだあんのかいっていうね、これ。うん、ここに1個あるんで、これ取れないんですよ。おいおいってね、ここもあると。向き逆やん、これ。で、1個ネジで止まってました。で、これをまあ、分解していきます。電球交換こんな大変なんですよ。なんかね、これは3000、5000円取っていいよねって思ってしまうんですけど。
はい、僕の場合はね、部品代かけるっていう戦法にしてしまった。ほんまアホですね。これでした、連休ね。はい、で今回切れてるのは時計の方になりますので、これはシガーライターなんですけど、シガーライター違います。灰皿。はい。ついでですのでね、全部電気を確認しておきます。ついてる、大丈夫よね。ここも大丈夫よね。って言ってね。で、ここですね。この電球が切れてたということですね。時計用の電球は切れておりました。接触不良でもなくて単純に切れてました。だったら直しやすい。簡単ですね。はい。で、直して電球を入れ替えてですね、T5 ですね。T5 サイズ。LED にしたいっていう一瞬野心が湧いたんですけど、LED にすると明るさがね、結構まちまちになってしまって、こう、綺麗に、360度、まあ、広がらないんですよね。で少しでも、こう、まあ、遮熱板で反射板みたいなのが入ってると、綺麗にまっすぐスポットライトにバーン当たってしまうんで、かえって色ムラ出るんですよ。だからこういうのはもうぼんやり球のが絶対当たりやと、私などは思っている次第でございます。LED の弾あるにあるけど、迷うなぁ、やめとこうか、っていう方で今回はやめております。もちろん灰皿の方の電球も含めてですね、もう同じ、ね、やっぱ統一しないと格好悪いので、で、上の方ですね、エアコンのボードの方もチェックしました。全部電球ついててよかったなぁ。で、二つ変えてもきました、弾の方がね、切れてるのもあったっていう。で、まあ、正面パネルの方は全部ついたんで、このままいけそうです。こんな作りなんですね。こっちは簡単に取れんねやと思ってね。よくできてる。はい、つきましたよ、電球。ほら。ね、反応してますよね。ここも大丈夫。大丈夫。嬉しい。嬉しい。電球でも、灰皿も大丈夫。ちょっと映りにくいけど大丈夫。ちゃんと光ってる。じゃあ、締め直していきましょう。で、いよいよですね。次。今回、いろいろね、お店当たってみたんですけど、一回経験マン、要するに軽くこうボディ全体を磨いてもらおうと思いました。塗装面すべて磨いてもらうプロにお願いする日なんですが、あいにくの毎日が雨でね、もう仕方がない。もうこの日はもうシートカバーを外して、シートカバーじゃなくて車両カバーを外して、いよいよ出撃でございます。まあね、鱗っぽくなってるんですよ。ボンネットと天井部分は昔から汚れがもう完全に溜まってて白くね、こう鱗みたいになりますよね。で、それをまあプロに綺麗に剥がしてもらおうということですね。で、シートの方もうシートクリーニングの方をお願いしました。若干ね、黒ずみっぽくなってると思うんですけど、これがスカッと色が抜けることはないんですが、まあ車内が芳香剤の匂いが結構きつく残って、この布にシートにもう匂いがへばりついてるとこもあったん で、そういう意味ではもう全部ね、洗ってしまった方がいいかということでプロに依頼することになりました。全部外注です。で、これがね、プロがやってどんだけ綺麗なのか、どんだけ香りが飛ぶのか、それをね、美しくやってもらえたらと思ってお願いすることにしました。まあ、後部座席あんまり使用感ないんですけど、やっぱり長年の汚れがあるんですね。で、今工房に入ったところにちょっと分かりかねますかね、ちょっと鱗っぽいのあるの分かります。ちょっと白くなってる、これが気になるんですよ僕。で、これは経験まで削り落とすと綺麗になるんで、まあ、全部が取れないかもしれませんけど、もう古いんでね。はい、そして翌日ですね、施工後となります。さあ、鱗とか綺麗に取れてるかな。鱗だっけ、左近次さんだ、そういうことじゃないですよ。鱗、まあ、白いね、汚れ、経年劣化と汚れですね。クリアはね、全然問題なかったんで、磨いてもらって、ダイヤモンドキーパーだかな。3年間、こう、持つっていう車体磨きも一緒にやっていただきました。費用はね、しっかりかかってますけども、見てください、この美しさ。素晴らしいじゃないですか。僕、外装をこうやって磨いてもらうのは初めてなんですけど、これは払った分だけ価値あるんだなっていうのを実感しております。ね。しかも今日預けの明日には出てきたっていうね、やっぱ早いんですよね。はい。これ写真の方にしてますけど、綺麗じゃないですか。もう完全に反射してます。ね、磨いてもらって、さらに洗車もして、ま、いろいろやっていただいたパッケージになってるんですけども、グレードのいいやつを選ぶとですね、このぐらい美しくなります。こう見るとですね、ホイールもしっくりきてんなと思って、わざわざ5本スポーク変えない、これ全然かっこええやんって、思えるようになりました。まあ、この角度、取り方の位置もいいですよね。アルファロメオ155の良さが引き立っている、もうとっても素晴らしい画角だと思っております。自画自賛ですけど、申し訳ございません。ダイヤモンドキーパーですね。で、車内の方、洗浄していただいたんですけども、まあ、パッと見は、まあ、めっちゃくちゃスッカーっとしたっていうほどではないんですが、まあ、まず匂いが取れました。なんか清潔な匂い。
に車内が変わってくれたも嬉しいですし、一応汚れ取り自体全部やってるので元からねシミとかはなかったんですけども綺麗になっております。以上ですね、外装と内装のクリーニング両方ともやってダイヤモンドキーパーで、3年保証ですね。でお値段が約8万円となってます。まあこれはもうね、高いと取るか安いと取るか僕も分かんないです、初めてなんで。でもそれなりの結果がしっかり出ていることとなっているので、お車自体内外装はもう綺麗になったというところですね。はい、もうあとは水洗い洗車だけでいいので3年間超いいかと思います。保証付きです。はい、で実はですね、初めて使うお店の時はですね、失礼ながら1回お試しで使うようにしています。今回は100系のハイエースですね、アルファロメオを出す前に、まあこれちょっとライト磨いてよみたいなね、まずこの子を実は入庫してるんですよ。もうすでにね、もう見てわかるように、もうね、お目目が黄色くなっちゃってね、ちょっと悲しいから、どのぐらい取れんのかなと思って、預けております。で、預けた結果ですね、まあこれも日帰り1時間ですぐやってくれるんですけども、まあ、段取りがいいですよね。まあ工房が綺麗とかの前に、空きがある方がありがたいんですよ。待たされて何月何日の何時とかね、そういうのは大変ですけども、まあ、このぐらい、もうパッと行ってパッと予約できる、しかもネット予約ですぐ行ける、打ち合わせができるって強みですね。で、作業していただいてですね、ちゃんと養生もなさってるので問題なしと。これならうちの可愛いアルファちゃんも出せるなと。おかげでハイエースちゃんも目が綺麗になりました。もちろん中側の汚れってのは取れないもんですが、外側の研磨になるんですけど、まあそこそこ綺麗になってる、ね、研磨技術があると認めていいのではないでしょうか。それでアルファロメオのボディですね。車外側をやっていただくと、まあそのぐらいちょっと入念にね、確認はさせていただいております。大事なお車となりますんで、それでは次回もお楽しみください。